よし、台風過ぎたな。はいさーい、本日は日曜劇場動画のことということで動画について学んでいきたいと思います。本日は FPS フレームレートのことについて学んでいきたいと思います。まあ動画制作する上ではね、この知識っていうのは欠かせないものになりますので、少し大変だと思うんだけど、分かりやすく説明するから一緒に学んでいきましょう。 FPS とは何かというと、その映像の中で1秒間に何コマのフレームで構成されているかの値になります。まあそういうとすっごい難しく聞こえると思うんですけれども、あの映像っていうのは1秒間に何枚かのこう画像を並べて成り立ってるわけですよね。でその、枚数っていうのが変われば、当然映像の見え方っていうのは全然違うものになってくるんですね。例えば1秒間に 24fps で撮るのと1秒間に 60fps で撮るのでは全然滑らかさが違ってくるんですね。まあそれは当然ですよね。1秒間に使う画像の枚数がかなり変わってくるわけですから、映像の見た目にすごい影響を与えます。で、この FPS というものは実は2種類あってですね、一つは撮影 FPS です。これはどのカメラでも必ず設定項目が出てきます。フレームレートはどのぐらいで設定しますかっていうふうにね、記録の時にね、どれぐらいの FPS で撮るのかっていうのが、まあ撮影 FPS というものですね。で、対してもう一つ、ベース FPS というのがあってですね、これは編集時にこの記録した映像を編集ソフトに取り込んで、で、最終的にどのぐらいのフレームレートで書き出すのかっていうのを決める。これがベース FPS っていうことになるんですね。なので映像を制作するときには、撮影時に決める FPS と編集時に決める FPS の両方があるというふうに思ってください。はい、それではまず最初にね、撮影 FPS について説明していきたいと思います。まずね、 24fps っていう値は、基本的には映画なんかでよく使われます。で、それからアニメなんかもそうかな。1秒間に24コマで構成されているということになりますね。で、30fps だと基本的にテレビ番組、ニュースとかバラエティとかそういったものが多くなりますね。で、地方のテレビ局なんかによっては 60i なんかっていうね、ちょっと珍しいものを使ってたりもするんですけど、これはもう個人で映像を制作する上では関係のないことなので、ちょっと省きますね。で、それから 60fps っていうのはスポーツ撮影とかでよく使われます。例えばさ、フレームレートが多ければ多いほど、これ後でまた話しますけど、スローモーションに対応ができるわけなんですよね。例えばサッカーなんかの試合で、ゴールってゴール決めた後に、必ずスローモーションでダイジェストが流れるじゃないですか。あれは 24fps で撮ってたら、スローモーションっていうのは生成することができないんですね。なので、スポーツなんかではフレームレートの多い、ものを選択されることが多いですね。で、それから 120fps なんかになってくると、もう超スローモーションの撮影ができちゃいます。まあ、というふうにですね、FPS を、どのぐらいの数値に設定するかによって、見せたい映像の、なんていうか、見え方っていうのがね、だいぶ変わってくるんですよね。ちなみに僕の場合はいつも 24fps で撮影してますね。これは何でかっていうと、僕はまあその色味とかも含めてすごいシネマルックな日本映画みたいな質感が好きなので、それに近づけるために映画と同じフレームレート数で撮ってるっていうことになりますね。なのでまあ僕みたいな映像制作をしたいっていう方は 24fps を選んでると、まあ間違いないかなと思います。はい、ということで撮影 FPS に関してはここまでにしておきます。で、続いてはベース FPS っていうものについて話していきますね。先ほども言いましたが、ベース FPS というのはカメラで撮影した素材を編集ソフトに取り込んで、その時に編集ソフトの中で、まあ、最終的にその素材をどのぐらいのフレームレート数で書き出すかっていう数値になってくるんですね。なので、まあ、例えば分かりやすい例で言うと、撮影時に 24fps で撮影して、それを、編集ソフトに取り込んで 24fps で、編集して書き出すのであれば、撮影時の FPS と編集時の FPS が全く同じなので、矛盾が生じずですね、本当に額面通りにそのまま書き出しができます。で、ここで質問なんですけれども、例えば 30fps で撮影した素材を編集ソフトに取り込んで 24fps で書き出した時、どうなると思いますか？
実はですね、これがスローモーションの原理なんです。例えば編集時にベース FPS を24で設定した場合ですね、映像素材は 24fps あれば事足りるわけなんですよね。でも、今説明した場合で言うと撮影時は 30fps で撮影してることになりますよね。となると撮影 FPS が6コマも余ってしまうことになるんですよね。で、この6コマ分引き伸ばすことによって、例えば1秒の素材が 1.25 秒のプチスローモーションな編集になるわけなんですね。例えばもし 60fps で記録していたとすれば36コマも余る計算になりますので 2.5 秒分のスロー映像というものが作ることができるわけです。で、これが 120fps で記録した映像だとした場合は1秒間の動画が5秒ものスローモーション映像になるわけなんですね。なので動画用のカメラを買うときって FPS が一体上限どのぐらいまで設定できるのかっていうのを、これをね、気にしながら買うっていうのは結構大切だったりするんですね。で、今の話を聞くと、あ、じゃあ最初から FPS60 とか120とかで撮っとけば後々、等倍速でも使えるしスローモーションでも使えるし幅が効くから、じゃあどうせだったら FPS60 ぐらいで、記録してた方がいいよね常にっていうことになってくると思うんですけれども、実はね、それ正解でもあって不正解でもあるんですよ。じゃあ例えばなんですけれども、編集時のベース FPS を24コマで設定した場合で、30コマで撮影した映像を取り込みますよね。そうしたらですね、先ほど言ったようにスローモーションにして使うのであれば、コマ数的に無理がない、問題がないコマ数になるんですけれども、これを例えばね、 30fps で撮ったものを 24fps のタイムラインに乗せて等倍速で再生しようとしたとします。当然ですね、編集ソフト的には1秒間に24コマしか使いませんよというふうに僕に指定されてるわけですから、そうすると編集ソフトは1秒間に24フレームのタイムラインの中に無理やり30フレームの動画を詰め込もうとするわけなんですね。しかし24フレーム以上は載せることができないため、必然的にね、4フレームおきに1フレームカットしてしまうんですよ、勝手にね。そうすると4フレームおきに1コマ、コマ落ちするので、結果的にね、カクカクした映像になるんですよね、少しだけ。だから常に高いフレームレートで撮っとけば後々スローにもできるし等倍でも使えるしっていう、そういう気持ちも非常にわかりはするんですけれども、やっぱりね、基本的に書き出し時のベース FPS を 24fps で決めてる場合はですね、撮影時ももちろん 24fps で合わせた方が一番いいんですね。なので、まあ簡単にまとめると、撮影時の FPS というものは自分がどういう映像を表現したいのかによってまず決めます。スローを撮るときもそうですよ。 120fps 分の超スローが必要なのか、 60fps 分の、緩いスローでいいのかとかっていう風にですね、そのときにスローモーションを撮るにしても、60fps が適正なのか 120fps が適正なのかっていうのは自分で判断して決める必要が出てきます。で、基本的にこういう風にトークしてる部分とかね、等倍の速度でやるものに関しては動画を書き出すときに 24fps で書き出すという風に決めているのであれば、もう 24fps で、最初から撮影をしておくというのが一番ベストなんですね。はい、ということでいかがでしょうか。結構ね、頭の中がごちゃつくものになってくるので、何回も見返していただきたいなと思います。まあやっぱりね、こう YouTube とかやってると皆さんハンディカムとかで撮ってたりね、すると思うんですけれども、やっぱりこう素敵な映像を作ろうと思ったらこういう知識ってどうしても必要になってきますし、で、こういう知識さえあればね、もう極論言ってしまえば映画だって作れるし、プロモーションビデオだって作れるようになっていくわけなんですよ。なので皆さんにはぜひね、一眼ムービーとか、ミラーレスムービーとかにね、挑戦していっていただきたいなと思います。はい、ということでね、本日は、動画の基礎中の基礎、FPS フレームレートについての、説明でございました。参考になった方はグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。はい、ということでね、明日は月曜日ですので、カメラのチュートリアルということで、広告なんかで使うストロボの使い方ですねをやっていきたいと思いますので、また明日の、投稿も楽しみにしていてください。それでは次回もお楽しみに。 See you!